ハリー・ポッターオタク。かなり再現性高いですよね。あ、そうなんです。これちなみにこのスピーカーは今何流してるんですか？スピーカーはすごい。すごい音を出すためにこのスピーカー用ですか？セクサムセップだ。そういうのもできます。何でも連続魔法とか。その喋り方って吹き替え版意識してるんですか？あ、そう、吹き替え版。君面白いね。家からこの格好してるんですか？そう、家からここの格好。家どこですか？家はね、千葉。千葉ホグワーツ。